はい、それではお願いします。7月幹事の共同通信、山明です。よろしくお願いいたします。では冒頭、知事からのご発言をお願いいたします。はい、今日私からのご報告するポイントが4つございます。まず来年度に向けて、いよいよシーズンが始まります。それは計画、それから予算、組織定数にかかる、検討、そして調整を本格化させるというシーズンであります。でそこでこの度これらの基本となる方針といたしまして、人が生きる人が輝く重点政策方針2017、こちらの方を策定いたしましたので、まずそのお知らせでございます。まず策定と位置づけでありますけれども、党は2020年に向けた実行プランに掲げます3つのシティを実現するために、そして新しい東京を作り上げていくため、現在は全庁を挙げまして積極的に施策を推進しているところでございます。この動きを一層加速化させて充実させる、それとともに喫緊の課題などを踏まえて重点的に取り組むべき分野について全庁横断的に創意工夫を凝らして、そして政策を立案していくということが必要でございます。そこで私の目指す都政の要諦でございますけれども、人に焦点を当てた政策を大義と共感のもとに展開していくといたします。でやはり人の持つ活力こそが東京の課題を克服して、持続的な成長をもたらすものである、これがすべての基礎となります。でこの観点から、この方針には人に着目をいたしまして、妊娠、出産、そして子育てなどのライフステージに応じた政策を重点的に展開していくことを示しております。でこの方針でありますけれども、政策のベストミックスによります相乗効果を狙っていきたい、このそのために4つの視点に立って、さらには、これら8つの戦略を示したところでございます。ご覧いただ資料をご覧いただければお分かりかと思いますけれども、まず戦略の1、結婚、妊娠、出産、子育て、これにシームレス、切れ目のないサービスを掲げておりまして、誰もが安心して子どもを産み育てることができる町、まあ、当たり前なんですけれども、このこと、これをでができることをできる東京ということにする、そしてみんなで子育てを応援する町、そういう東京を目指してまいります。その政策との方向性といたしまして、結婚出産を希望する人への支援などを示して、右下の欄にはこんなこともあったらいいなと、さらに先を見据えたアイデアを掲載をしたところであります。でお手元に方針の本文をお配りいたしておりますけれども、このパワーポイントでは戦略2以降についてその概要をちょっとかいつまんで説明をさせていただきます。戦略ごめんなさい、戦略2でありますけれども、利用者ファーストの視点に立った保育サービスの魅力と質の向上といたしまして、利用者満足度の高い保育サービスの提供などを挙げまして、それから戦略3では介護サービス、保育サービスを提供する場の整備促進として、既存のストックの有効な活用をするということを掲げております。戦略の4、こちらでは福祉サービスを支える意欲ある人材の確保育成といたしまして、働きやすい魅力ある職場づくりの支援などを述べておりまして、そして戦略5では支えられる社会から誰もが元気に支え合う社会を目指して、健康寿命の延伸、支え合いで高齢者の暮らしをサポートしていくことなどを挙げております。それから戦略6と7では格差と段差のない町東京といたしまして、誰もが夢や希望を実現する、また町や心のバリアフリーなどを掲げております。戦略8でありますが、未来の東京、日本を支える人づくりとして、子を大切にした教育環境の整備、そして国際社会にふさわしい人づくりなどを掲げております。これからはですね、これらの8つの戦略の実現に向けまして、
全庁横断的に検討を進めます。そして政策化、予算化することによりまして具体的な展開を図ってまいります。でこの8つの戦略の8という数字ですけれども、ここね、はい、これをですね横にしますと無知といこうか、はい、8を横にすると無限大になると、かなり凝ったんですけれども、はい、ということで、さまざまな視点から創意工夫を凝らした政策を展開するということで、東京が有している無限の可能性を引き出して希望あふれる未来の東京を実現をしてまいります。でそして次に2020年に向けました、実行プランの政策のブラッシュアップについて、お伝えをいたします。3つのシティを実現して新しい東京を作り上げていくために、重点政策の方針2017の下で実行プランに掲げる政策を一層充実洗練させていくことが必要ということで、その基本方針となります改めて人に着目した戦略の重点的な政策化、政策目標の新規設定、情報修正など5つのポイントから実行プランの政策に、さらに磨きをかけていく段階に入ります。で次に平成30年度の予算見積もりの方針についてお伝えをいたします。と同時に平成30年度の組織定数の方針で、ございます。ポイント予算の見積もり方針のポイントは3つございます。1つ目のポイントは先ほどの8ではありませんが、東京の持つ無限の可能性を引き出す施策を積極展開をすること、それから2つ目のポイントはワイズスペンディングで都民ファーストの視点に立った取り組みを推進する、3つ目が東京2020大会の開催準備にかかる取り組みを着実かつ効果的に進めることであります。それでメリハリのうちのメリの部分でありますけれども、これは客観的に事実に基づくエビデンスベースによる評価ということを新たに実施することといたしました。このエビデンスベースによる評価ってこうカタカナがまた並んで恐縮なんですけれども、これまでの政策立案ではですね、都庁内の経験とか予測などまあある種限られた情報に基づく分析、これがエピソードベースというもので、エビデンスベースというのとエピソードベースというのが2つありまして、これまでがエピソードベースによる分析が行われて、それで、まあ、計画途中でですね、事業費が大幅に増加するなどの経過ケースがまあまあ見られたわけですね。まあ、豊洲の例なども一つそれをケースかもしれません。最初もしくは全く別のケースでも、最初は小さく産んで大きく育てるというか、まずは事業を始めてそこからどんどんいつの間にか増えてしまうといったようなことがまあまああるわけでございます。これは自治体のみならず企業においても時にはそういうこともあるわけでございます。そこで計画団体から、まあ、他の民間とか他の自治体との比較や分析をもっと強化していくということで、事業費の適正化を図っていくというのがエビデンスに基づいたもの、エビデンスベースによる分析ということになります。また既存の施策についてもですね、正規を設けないでスクラップを徹底することでワイズスペンディングを一層推進してまいります。それによってまた予算を確保するということにもなります。それから最後に30年度の組織定数についてでありますけれども、ここはですね、創意工夫を行いまして、ただ人を増やせばいいというのではなくて、増員に依拠することなく、スクラップ&ビルドによる効率的な執行体制の構築を進めていくという考え方でございます。まあ、これら方針を述べさせていただきましたけれども、まず計画、それから予算、組織定数、これが一体となって
都庁全体としての総合力を発揮することによりまして、喫緊の課題の解決、それから成長に向けた政策を生み出して、積極果敢に展開をしてい、こうというもので、ございます。かつて私は自民党内にいい国勉強会っていうのを作って、女性が暮らしやすい国はみんなにとっていい国だっていうので、そして女性政策はバーッとまとめて、そのいくつかが今実施されているところでありますが、で、これは女性という観点で見て、さっきの結婚出産子育てというこういう人を中心にしたものですよね。で、第2弾も考えていたんですけれども、それは今度は男性が暮らしやすい国はみんなにとっていい国だにしよう、その次はシニアにとって、その次子どもにとって、その次障害者にとって、全部人から見るということが重要じゃないかということで、みんなにとっていい国だっていうやたら長いテーマ、タイトルをですね、1192委員会といい国鎌倉幕府じゃないですけども、そういうふうにしました。これは何かというとですね、大体役所で、というかそれぞれ政策などの議論する部会などもですね、全部省庁の都合の縦割りになってるんですね。厚労省とか国交省とか、だから空き家問題と少子化対策としての空き家活用というとですね、これなかなかそうはうまく、予算の取り合いとかもあってですね、現実にはうまくいかないことって多々あるんですね。だからそれは霞が関の都合でしょうという話になって、だからこそ人を中心にして考えるとですね、そこでその人のライフステージで必要なことを考えていくというのが本来のその行政の在り方ではないかと私は常々思っております。よってこうやって今回この人ということを中心にして考えて、それによってまあ全関連する、局、全庁横断的ですね。そうすることによって、例えばこっちで同じようなことで予算取って、こっちでまた似通って予算取ってダブってなどということはもうしばしば起こることなんですが、むしろ人を中心に添えることによってですね、よりワイズスペンディングで、かつその人自身にとって、その家族にとってむしろ有効な施策になるのではないか、そういう考え方がベースにあるということをちょっと頭に残しておいていただければとこう思います。ごめんなさい、最初がちょっと長うございましたけれども、これが一つ。次、島でありますけれども、当初地域で EV を活用するという案であります。前にお知らせしましたように、今島嶼地域、私これまでもほぼ回ってまいりましたけれど、まだ残念ながら伺っていないところがございます。そこで7月29日の土曜日に新島村を訪問いたします。新島村は新島、そして式根島になるわけですけれども、島の景色、それから宝物を、実際に私は宝探しに行って、島民の皆さんとの交流を深めていきたいと考えております。それから新島と八丈島、八丈島は例の天候によって最後行けなかった八丈島ですけれども、今回はですね、以前もお伝えしたと思いますが、島嶼地域における電気自動車普及モデル事業をいよいよ始めます。で、島嶼地域っていうのは自動車での移動距離が、島が小さいですからそもそも短い、それからガソリン代がこちらと比べましてですね、島部分は運賃がかさむ分ですね、その分高いわけですね、ということが特徴でございますので、ここはまさしく電気自動車にぴったりと活用するメリットが大きいわけでございます。で、そこで、導入のメリット、そして効果的な使い方の検証などを目的とした、2つのモデル事業を行うというご報告であります。まず1つ目ですけれども、8月下旬に大島市長、新島市長所に、町有者として電気自動車を1台
試験導入いたします。で、日常業務で利用しながら経済性や業務への支援の有無、そのほか非常用電源としての活用などを検証するというのがございます。で、導入する電気自動車のイメージはご覧の通りでございまして、町有者としてだけでなくて、地域のイベントなどの際には島にお住まいの皆さんにも実際に体感していただく機会を設けたいと思っています。デザインはサーフボードということになっております。2つ目が同じく電気自動車の普及に向けた実証実験でございまして、9月の下旬から八丈島で実施をするというものであります。今年度は宿泊施設を拠点といたしまして、電気自動車3台のカーシェアリングを実施をいたします。そして宿泊施設の事業者、そして観光客などですね、多くの方に利用してもらって、電気自動車の使い勝手、経済性を検証していくというものであります。今後はタクシーであるとかレンタカーなど他の業種への実証実験を行いまして、電気自動車の安心感とお得感を分かりやすく提示をいたしまして、この島々におけます事業者への普及拡大につなげていきたいというものでございます。3番目がこれもお知らせでありますけれど、東京2020大会のガイドブックができたということでございます。これは組織委員会との共同で作成したものでございまして、大会概要を分かりやすく取りまとめております。競技や会場計画、パラリンピック、それから復興を後押しする取り組みとか、大会関連のイベント、ボランティアなどについて幅広く紹介をしている冊子になります。多くの方々に大会に関する理解を深めていただいて、大会関連イベントへの参加、そして競技の観戦、ボランティアなどの大会に関わるきっかけとしていただければと考えております。で、これはですね、来週24日月曜日に都民広場で、3年前イベントを開催するわけでありますけれども、それを皮切りといたしまして、大会関連イベントにご参加いただいた方々であるとか、都内や全国の自治体などに配布をしてまいります。で、ここに書いてある内容ですけれども、大会準備の進捗に合わせて更新してまた充実させていくこととなります。まず日本語版、それから英語版を作成しましたけれども、今後必要な他の言語も作成をしていくという考え方でございます。それから最後にですね、日本橋の、高速道路を地下化してしまうという、そういう取り組みでありまして、これは国と連携して行うものでございます。日本橋は言うまでもございません。大変歴史ある橋であります。そして何よりも日本橋というのが5つの街道の起点として、江戸の中心であったという、場所であります。で、現在の橋ですけれども、これは1911年に建設されたもので、国の重要文化財になっております。で、この日本橋の上空にですね、64年の際の東京オリンピックに開催に間に合わせるということで、都心部の交通の流れを良くするために、ご覧のようにですね、首都高が作られているわけで、あります。で、近年老朽化が進む一方で、日本橋周辺の景観を損なっているという声も多く聞かれてまいりました。確か小泉純一郎首相の時も、総理の時もですね、この日本橋の首都高を取れということをなんかおっしゃっていたのを未だによく覚えております。そういう中でですね、これまでいろいろとこのどうすればできるのかなどを精査をしてきたということと、それから地域の方々との話なども進めてまいりましたけれども、こういう状況、こういう中で平成26年の段階、6月の段階ですけれども、首都高株式会社から日本橋周辺の区間を含めた更新計画が発表されて、また
昨年の平成28年の5月に、日本橋周辺の3つの地区が国家戦略特区の都市再生プロジェクトに追加されておりまして、さらにそれに今度は国際金融都市、まさにスマートシティの実現に向けたまちづくりと、これまでずっとそういう流れがあったということでございます。でこの2つの取り組み同時に進められるようとしているこの地区の現在の状況でございますけれども、まちづくりと連携を図りながら、首都高の地下化を具体化する、チャンスではないかと、そしてこの機会を捉えてですね、東京都と国と首都高速道路株式会社、共同で周辺のまちづくりと連携をして首都高の地下化に向けて取り組むことといたしまして、今後具体的な計画案というのを、検討してまいるというお知らせでございます。で首都高の地下化によりまして、国際金融都市にふさわしい品格のある都市景観の形成、それから歴史文化、さらには水辺を生かした日本橋の顔を作っていくということ、また沿道環境の改善など、さまざまな効果が期待できるものでございます。で特に都といたしましては、日本橋周辺地域において、先ほど申し上げましたように金融のビジネス交流拠点を形成するということに取り組んでおりますので、こうした取り組みをハード面からも後押しするものではないかと思います。都として歴史と伝統のある日本橋地域にとってより良い計画になりますように、取り組むとともに、国とにしっかりと支援もしていただいて、今朝ほどは石井国交大臣の方もこれについて、会見されていると思います。そして首都高速道路株式会社には知見や技術力を存分に発揮してもらうということで、一つのこの首都高の地下化ということを進めていきたい。私無電柱化もそうなんですけれども、いわゆる見えない化をしていく、これで日本橋が一層引き立つこととなるのではないかと思います。関係者が力を合わせてですね、100年後にも誇れる東京の姿を未来に残していきたいということでございます。つまり情報と都政は見える化をする、それからインフラについてはできるだけ見えない化をするという、この真逆のようでありますけれども、これによって都政そして東京都の価値を高めていきたいと、このように考えている具体例でございます。ということで以上私の方からのご報告で4点でございました。知事ありがとうございました。大変盛りだくさんなんですが、長くなりますので、幹事社からは先ほど開かれました、豊洲市場の移転問題に関連して関係局長会議が開かれました。そこでいくつかの新しい方針が示されましたので、その点について伺いたいと思います。まずは無害化についてです。都はこれまで市場長が都議会での答弁で汚染された土壌が無害化されて安全な状態になっていることが会場の前提だと答弁なさるなど、市場移転の前提条件のようになってきました。で今日それが一つの方針転換だとは思うんですけれども、その点について、理由を知事のお言葉で都民に分かりやすくご説明いただけますでしょうか。はい、この無害化でありますけれども、私はかねてよりですね、無害ぬが無であるというのはなかなか難しいということをお伝えしてきたかと思いますが、これまでの都政においては、また都議会での答弁におきましてはですね、この無害化という言葉が使われ、また環境基準ということについてはですね、何度も答弁などでも盛られてきたところであります。しかしながら、まずは環境基準を達成できていないという現状についてはですね、真摯に受け止める必要があると、また反省しなければならない点もあるかと思います。でその上でですね、まず専門的科学的で妥当な対策を講じるということ、それから地下水管理システムの適切な運用で中長期的に水質の改善を図るということ、それから正確な情報発信を徹底して行っていくこと、
この3つのポイントが必要なのではないかと思っております。新たな方針に基づいてさまざまな対策を一つ一つきっちりと進めて都民の皆さんの理解を得ていきたいとこのように考えております。また都議会も、新しい構成にはなりましたけれども、この都議会の皆さんにも対しましてもこの点については理解を求めていきたいと考えております。ということは、その専門家会議で認められた追加対策を完了すれば、豊洲市場は安全であるというお考えだということでしょうか。まず専門家会議で、示された工法をまずこれをきっちりと進めていくということでございます。またそれに専門家会議の方々にも工事後もきっちりと点検をしていただくということなど、皆さんのこの安心感を得られるためにもしっかりとした技術的な、そしてまた科学的な、専門的で科学的なふさわしい対策を講じていくということでございます。分かりました。続いて豊洲市場の開場時期について伺います。今日の会議では来年春から秋の開場を目指すというふうに示されました。一方で今朝の新聞ではですね、築地の業界団体の方から、早くても来年の9月か10月であると、5月は無理であると、もしくは、19年の2月という声があるということが報じられました。移転の時期は五輪のデポ、あるいは環状2号線の整備にも関係してくると思うんですけれども、知事としてはいつの開場を目指されるのか、逆にその今日会議で環状2号線の、完成を20年の3月末をめどにというふうにも示されましたけれども、その3月末までに完成させるためには、ここがデッドラインだという時期があるのでしたら教えていただきたいと思います。まず、先ほど申し上げましたように専門家会議の提言に基づいた追加工事など、必要なまずお金がかかりますね。その経費に関しての予算措置が必要、それから契約の準備がございます。それから関係局各局が横の連携を密にしてこれらのことを速やかに進めていくということで、移転に向けた環境を早期に整えてまいりたいと、このことを今日は旧局長会議で確認をしたわけでございます。で、今日の議論を踏まえまして、移転時期もお尋ねの移転時期も含めて市場関係者との調整は早急に本格化させていきたいと思っております。デッドライン云々の話ですけれども、市場関係者のご理解をしっかりと得られると、その真摯に対応していきたいことによって、ご協力いただくと、それに尽きるのではないかと思っております。一部でというか、来年5月の連休を目標にというようなお話も出てましたけれども、その辺の目標というのはありますか。はい、工事をですね、いつ始めるかによって、それはもちろん変わってまいります。5月云々の話はですね、物理的に可能ということであって、な時期ということであって、実際には市場の関係者のご協力いただかないとできないわけでございますので、それが一人歩きされても困るというふうに思っています。ただ早急に進めることによって築地の土地をですね、有効に活用する、また道路の建設についてもですね、どういう道路になるのかということは、それによって変わってくるということであります。ありがとうございます。それから渦中のといいますか、豊洲のにぎわい施設の千客万来施設なんですが、今日の会議でも活気やにぎわいをもたらす豊洲に必要な施設であるというふうに、確認されていたわけですが、その後ご説明を求めている事業者の方に、どのようなご説明をすでになさったのか、あるいはこれからなさるのであればどのような説明をなさっていくのか、お聞かせください。はい、千客万来施設については、豊洲地区ににぎわいを創出するということで、今後も計画通りお進めいただきたいと考えております。そしてこの千客万来施設事業がに対しましてはですね、誠意を持って丁寧にご説明をして、理解を得るように、指示をいたしているところでございます。
これまで豊洲の安全性であるとか、それからここに至るまで、この千客万来の皆さん方にはですね、しっかり連携を取っていたかというと、その部分は薄かったと思います。反省すると同時にですね、また しっかりとご説明をし、そしてまたご納得いただけるように努力を重ねたいと思っております。最後にその千客万来施設の運営事業者の方が説明を一番求めているのは、その築地を5年後をめどに再開発なさるとおっしゃったその知事の基本方針の中の築地が一体どうなるのかということなのだと思います。で、都議選の告示の3日前に知事が出された基本方針、今日も持ってまいりましたけれども、築地の再開発のイメージを、その食のテーマパークでありますとか、あるいは、築地のブランド力と地域の魅力を一体化させた食のワンダーランドというような表現を使われていらっしゃったわけなんですが、都議選の選挙中、あるいはその後、知事の言葉でその一体どんな再開発をなさるのかという具体的なご説明はないように思います。その今日の会議で示された千客万来施設との整合性を図りつつ、築地を、食の拠点としてどのように整備なさるお考えなのか、どういうイメージで基本方針を発表なさったのかということを改めて聞かせていただけますでしょうか。築地については申すまでもなく、食のブランド力っていうのは世界に類のないものがあります。そこを生かしていくというのは、これは今後の築地の再開発の大きなこの核となるものでありますが、それだけではなくて、これから民間のアイデアをどんどん募ってまいります。それによってですね、よりさまざまな施設が考えられます。これについては今後ですね、食のブランド力をどう生かすか、フィッシャーマンズワーフなどサンフランシスコなどにございますけれども、ちょうど水辺があって、そしてこちら側に浜離宮があってということでございますので、この都心の一等地であることには変わりがございません。そしてむしろ民間からさまざまなアイデアをこれから募っていくということでございますが、その際はですね、その千客万来の施設の皆様方がですね、むしろそれと相乗効果が出るぐらいの、そういった考え方を進めていく必要があろうというふうに思っております。こっちができてこっちがポシャるというような話にはならないように、むしろそれを全体で引き上げていくということをしていきたいと思っています。わかりました。幹事社からは以上なのですが、各社にお願いがございます。今から質問のある社は挙手をいただきまして、知事から刺された方は社名氏名を名乗ってご質問ください。刺されていない方の不規則なご発言は進行の妨げになりますので、控えていただきますよう円滑な進行にご協力をお願いしたいと思います。それでは各社どうぞ。フジテレビ小川です。ちょっと話題は変わるんですが、新国立競技場のですね、建設現場で働いていた23歳の男性が、1ヶ月に200時間の時間外労働の後失踪して自殺したという事案が起きました。この事案についての知事の受け止めをお願いします。はい、こうした事態が起きたこと自体、大変残念なことでございます。まだ23歳と伺っておりまして、亡くなりになられたこの方のご冥福、心からお祈りをしたいと存じます。そして新国立競技場の建設の主体は基本的には JSC の方かとこのように思いますけれども、これから都のですね、さまざまな公共施設の建設が佳境に入って、佳境というかこれからまた進んでいくことになります。そしてすでにもう工事に入っているところもあります。新国立以外のところ、改めてですね、労働条件で労働環境がどのようになっているのか、現場の状況を確認をいたしまして、このような不幸な事態が起きないように、法令遵守の徹底をすでに指示をしたところでございます。これによってですね、むしろこれから都の関連する
工事がますます増えてまいりますので、この不幸な出来事を念頭にしながらですね、類似のことがないように注意を払っていきたいと考えております。はい、三毛さん。産経新聞大泉です。首都高の地下化についてお聞きしたいと思います。これまでも、日本橋をめぐってはですね、地下化がいいんじゃないかということで、アイデアが浮かんでは消えというような、ことで続いてきたかと思います。そこには、金額であるとか、技術的な問題があるんじゃないかとか、そういったその課題面がですね、これまで指摘されてきました。その、金額的な面、技術面をこう、今後の調整になるかと思いますが、どのような形で乗り越えてその、日本橋の、未来を作っていこうと思われているのかお聞かせください。はい、首都高がこう重なっているところというのは他にも多々ございますけれども、先ほど申し上げましたように日本橋というのは非常に歴史的にも、また日本橋そのものですね、の持つ、いろんな意味などを考えますと、そこを首都高が覆っているというのは、この考えようによってはですね、全く歴史とか文化とかそれらを無視した形でこれまで、利便性のみを追求してきた、言ってみればこれまでの、インフラの悪しきモデル、ここまで言っちゃあれですかね、私としてすればあまりイケてないモデルだった、あまり関係ないですかだったのではないかと思います。でこれまでも事業費についてはですね、いろんな提言書が出ていろんな数字が飛び交っているんですが、これから精査をいたしますが、結構複雑な工事になるのではないかということが予想されております。で合わせて費用分担ですけれども、国と首都高などの関係者との調整が必要ということになろうかと思います。一つこれによってですね、将来的にこの街づくりにしてもインフラにしてもですね、さっきできるだけインフラも見えないかということを申し上げましたけれども、そういった街の景観ということなども含めて今後の設計等々、町の設計ですね、町づくりの設計というところで、大いなる刺激になればというふうに思います。ただこれ、具体的な計画の策定と工事の実施を含めますと、だいたい10年から20年単位のビッグプロジェクトになります。これから線形とか構造などの技術的な検討を進めますとね、その周辺の街づくり計画に合わせて、熟度を高めていくことになりますけれども、要はオリンピックには間に合わないということですけれども、東京都がこれからも持続可能な街であり続けるための一つのメルクマールになるのではないかとこう思っております。いずれにしましても事業費についてはできるだけコストは縮減をして、そしてかつ安全な工事であるという、いくつかの要件を満たすような、そのことに対しての解を求めていていければと思っております。東京新聞の榊原です。時差ビズについてお伺いします。始まって10日が経ちまして、平日の朝も残すところ来週の月火のみとの2日間となりました。参加企業も開始時点からさらに増えていると聞いています。ちょっと少し気が早いですが、知事として今回の時差ビズの取り組みの評価とやってみて見えてきた課題などについてありましたらお聞かせください。はい、今回キックオフということで、このスタートの日から最後まで、いろいろ企業によってはですね、物品をこう配布してくださって盛り上げてくださってということで、これを一年中やってるわけにもいかないんですが、
でも時差ビズって基本的に1年中やるものだと思うんです。ですから今回は盛り上げということで、期限を切りましたけれども、期限に関わらずですね、それをある種のライフサイクルというか、ライフスタイルにしていただければと思っています。やはり皆さん快適だということをですね、体感なさるとですね、これは続くものではないのかなというふうに思っております。それから今回こういうのを時差ビズであるとか快適通勤などというと、大体みんなそんなの無理だよとかできないよとか、まあ日本ってなんてネガティブな国なんだろうと、どうしてみんなもっと幸せになりたいと思わないのかしらと、私はそっちの方が不思議でしょうがないんですね。クールビズの時もみんな耐え忍ぶことに慣れすぎている国民の皆さんは大変だなと思っておりまして、ですからクールビズも今年は何月何日からですかとおっしゃったりするんだけれど、まあ、役所的にはやっぱりピチッと決めたいところでしょうけれども、暑ければ取ればいいし、寒ければ何か工夫すればいいのになと思って、この時差ビズもですね、何かこう日本の意識改革そのものをじゃないかなと思っています。だからそのきっかけになるためにはですね、いいスタートになったのではないかと思っております。年中やっていただきたいと思っています。はい、朝日新聞の岡です。先ほどの日本橋の件で1点だけ伺いたいんですけれども、費用分担についてはこれから精査するというお話でありましたが、都も応分の負担はするというお考えでよろしいですか。そのあたりも含めて3者で協議をしていきたいと思います。やはりこの都の重要な地域でもございますので、何らかの関わりが生じるものではないかと考えております。じゃあすいません、最後で、はい、すみません、ザ・ページの具志堅といいます。先ほどの方に続いて時差ビズの件なんですけれども、これまで評価の話を聞けたと思います。今後の話についてちょっとお聞きしたいんですけれども、需要がいわばこう時差通勤をすることで快適さを味わうということ、需要側の取り組みとしては非常にこう目立ったなと思ったんですけれども、供給する側、鉄道側の取り組み等については今後どう都が働きかけていくのだろうかというところも含めて、今後この時差ビズキャンペーンについては来年以降もやられると思うんですけれども、どういうふうに進めていくという構想が多いなのかというところをちょっと教えていただけますでしょうか。今回も鉄道会社11社の皆さんがご協力いただきました。最も効果的な時間に増便をしていただくという具体的な協力をいただいたところもあります。それから小田急に至ってはですね、複々線にするとかですね、もうこれはもう単に時差ビズに合わせるというよりは、どうやって快適にお客様をお乗せするかという発想だというふうに思います。これからもこの鉄道会社の皆さんにはですね、もう前から申し上げてますけれども、いろんな技術革新も含めてご協力いただくことによって、この本数を増やすとか、それからもう一両増やすとか、それは各社の経営状態にもよるかと思いますけれども、ぜひ鉄道会社のご協力を賜ればと思っております。で、結局動くパイが一緒であるならば、時間帯をこうずらしていくということは可能ではないかと思いますし、そのためにも前も申し上げたように、例えばこの東京都が有しているいろんな財産がありますけれども、その財産の一つがデータです。データによってですね、メトロとか営団地下鉄とか東京都が何らかの形で関与しているところについてのデータ、これをオープンデータにすることで、アプリケーションができ、アプリが生まれていく可能性もあります。で、既にもうあるかと思いますけれども、それによって、
ナビもそうでありますけど、車のナビもそうですけど、真っ赤なところがわーっと示されていたらですね、どうやって他の道を行くかっていうのは人間っていうのは合理的に考えるものであります。ですからよほどその時間に行かなくちゃいけないという職種などは別ですけれども、そうやって選べるような職種の方々にはそれらの、役所が提供するデータで民間企業がそういうのを立ち上げて、そのアプリケーションの競争が起こって、そういうまたベンチャーが生まれていくというのは、私はいい流れにつながっていくのではないか。それを活用することによって、快適な通勤ができていくというのは、理想的な流れになるのではないか。でこの例が先ほどもボリス・ジョンソンさん、前のロンドン市長であり、そして現在は外務イギリス外務大臣、彼との話もですね、いかにしてこの自分自身ロンドン市長としてですね、時差通勤ならぬ、このオリンピックの時の大会に、この期間はあまり、都心に来ないでねというのを自分で社内放送で自分でやったら効き目がありすぎましたって言っておっしゃってましたけれども、いろんな方法があると思いますけれども、とにかく満員電車から解放して皆さんの生産性も上げる、そして会社に行くだけでヘトヘトになるというのはもう高度成長時代の、そして大量生産大量消費の昔の話にしていきたいと思っております。もっと夏の階段をすればですね、人口が減っていくと乗る人が少なくなるというもっと恐ろしい話が来ますので、それでは東京都はですね、持続可能ではないというふうになります。ですからそういう受動的に結果的にそうなりましたというのではなくて、むしろ積極的に、そういった IT なども駆使した形で知を絞って、そしてみんな皆さんが生産性を高めて、そして日本の競争力を高めるには、東京の競争力を高めることも重要ということ、そういう発想でいきたいと思っております。ありがとうございました。